今回はね、3年目ですね。1年目ボルガノス、2年目ベルキュロスと来て、今回は一体何なんでしょうか。絶刀でいいのかな。ラビエンテ、ラビエンテってなんだ。あれやったことあったっけ俺、ラビエンテ。進化武器、3年目で秘伝書なの。あ、早いね意外と。俺も5年目か6年目くらいかなと思ってたんだけど。へえ、3年目でしょ。フロンティアが始まったのが2007年じゃなかったっけな。2006から2007年だよね。あ、なに、ラビエンテじゃなくてデュラガウがかかるの。しかも塔でやるの。おお、いいね、塔。また塔でいけんのか。もう山つかみ以来いけないかなと思ったんだけど。お、ここからか。また登っていくのかなと思ったんだけど。で、下降りていいのかな、ここってことは。なんだこれ、何こいつ。あ、ちなみに今回片手剣ですね。めちゃくちゃ久々に片手剣使うんだよね俺。わかんねえ、フロンティアの片手剣。デュラガウアってなんだっけ。え、なんだっけデュラガウアって。え、なんだっけ。もしかしてあれかな、俺が両団の人に言われて買ったやつかな。なんかそのこのクエストを受けた時に GR 大量獲得みたいな感じで出たと思うんだけど、あれは、まあ、本家ではハンターランクを上げやすいクエストなんだと思うんだけど、私 GR200 になるまで特にやることがないから、上げるためにこれめっちゃ行きまくったやつかな。そう、両団の人がね、あのインフレをいいことにボコボコにしてくれたんだよねこいつ。確かにこいつめちゃくちゃ集会した気がするな。懐かしい。片手剣俺好きなんでね、やっぱりこの抜刀状態でアイテムが使えるのはやっぱり最高に好き。まあ、こうやって殴るのかな、やっぱり歴代通りに。だからこれジャンプ切りが武器出し攻撃でしょ、いわばかわして。あ、早い早い早い。だから三角を押して三角と丸かな。あ、丸にジャンプ2段切りとかあるな、なんか書いてるな。めっちゃひるむじゃん。めっちゃひるむじゃん。ジュラガウアの顔怖え。なんかすごい怖いなあいつ。かわしていいね。そうそうそう、これがやりたかったんだよ、これがよ。これがやりたかった。このなんか全身真っ白になるモードはこれが怒り状態ってことかな。あったね、あんなの。ちょっとずつ思い出してきたかも、あの無心で連戦してた頃。めっちゃ広いじゃん。どうしたどうした。ナイスナイスナイス、巻き。この武器は巻き武器だからね。てか全部の背負ってる、今まで出した3回のこの歴史を振り返るシリーズで使ってる武器は全部一応カウイネットマキの武器だから。おお、早い。なんだ今の。そう、片手剣一応ガードもできるけどね、なんか負けだよね これ、こいつのこの武器のガード。ただやっぱ生存率がちげえ、動きやすさと。片手剣のバット出しは早いね。そして相変わらず一応なんかあるらしくてね、その遅い武器のバット出しと、もともとバット状態で の動きが速い武器のバット出しはやっぱり違うらしいね、片手剣とランスみたいに。いいね。手数ある武器と麻痺武器本当相性いい。ワールドでも片手剣早く使いてえな。エネルギーガンツの片手剣とかね、麻痺片手剣とかサポートの攻撃化とか、いやー、やってみたいね。ルーレスありがてえ。バットダッシュからのジャンプ切りは距離計算してんの、ちゃんと。なんか通り過ぎてっちゃうんだよな、しっぽ。おお、早っ。
3体の中で一番速いよこいつ。まあさすが GR 稼ぎですねこいつは。GR 稼ぎのモンスターだわ。でも多分こいつそれ多分腐るほど持ってんだよな多分。借りま買って剥ぎ取ってやったから。うお、ここさ塔がある本家のモンハンってここ、これだっけ、フロンティア以外のモンハン。この景色地味に好きなんだよな。うわすげえ、めっちゃハンター光ってる。あの雲の間にちょくちょく光が差してる感じ。うわここすごい、こうやって見ると雰囲気あるな塔。あーすげえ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 。俺見たことも読んだこともないけど本とか映画でハリーポッターとかそういう系のファンタジー世界に出てきそう。今ねあのデュラガウアの編集がねある程度終わったんですけど、ちょっとねいいサムネとタイトルが思いつかなかったんで、今回はねその動画の後ろにくっつける、動画ということで、ちょっとフロンティアのランスを、ね、使ってみようかなと思います。どうせだったらインパクトのあるねランスを使いたかったので、これ見てください。めっちゃ長くないこのランス。これがねフロンティアのいいところっていうか面白いところでね、このランスはねそのリーチ極長なんだよね。だからめちゃくちゃあのリーチが長いんだよね。その代わりなんだろう、遠距離は届くけどそのランスの根元には判定がないんだよね。まあそういうデメリットはあるんですけどね。あるんですけどね、あるんですけど、ちょっとこれを使ってねデュラー側はねもう一回行きたいかなと思います。はい、ということでねやってきたんですけど、ちょっとねこのスキルじゃなくてこの装備のねスキルをちょっとね見せたいかなと思います。まあいっぱいあってね、最初フロンティアやったことない人はね、どれがどれだか分かんないと思うんですけども、俺もねちなみに家庭版が入った時ね、ほんとフロンティアの、スキルになってくるなんだこりゃってなったんですけど、まあ注目してほしいのはこの反射プラス3ですね。これは相手の攻撃をね、まあ、跳ね返すという、ガードした時にね、攻撃を跳ね返すという技なんですけど、スキルなんですけど、これがね本当に病みつきになるくらい強くてね、ちょっと見ていきましょう。裏でね、デュラガウアやった時はね、6分くらいで終わったんだよ、ランスでやると。ランスね、ほんとね、フロンティアランスガチ面白いんだよ。今みたいな感じで、今の反射エフェクトですね。おい、モードチェンジね。長いからね、根元には判定ないんですけど、これ多分右足に当たってんのかな、当たり位置的に。で、これもガード、これ反射エフェクトですね。これは一応、遠すぎたらダメなんですけど、近くだったら相手にダメージ入ってる。とりあえずこのままガードしようか。で、あの片手剣の時にはね、これ一生懸命回避してましたけど、これねずっとプレイ4コンで言えば R1 ボタン押してればいいだけなんで楽なんだよね。ほんとフロンティアランスガチ楽しいんだよ。ガードするだけで相手にダメージ与えるからね。ああほらこんな感じで近すぎると攻撃すかすんだよね。これも反射して、これも反射して、あ強いんだよね。で左上にある、3つのゲージがあったと思うんですが、あれはガードするとゲージが溜まるんですけど、ガードストックっていうゲージが溜まるんですけど、あれの1個目の、まあ、これから溜まると思うんですけど、はい、この感じで1個溜まりました。これ1個目が、生命の粉塵と同じ効果なんだよね。だからこの 1個目溜まった段階でもし自分の体力とかパートナーの体力が危なかったら、使ってあげるといいです。で2個目のはねこれ競争なんだよね、競争薬と同じ効果です。ちなみにフロンティアの競争薬っていう効果はあのガード行動とか回避行動とかスタミナを消費する行動をすればするほど、競争薬の時間は短くなります。本家はそんなのないんだけどね、その時間内であればどんなに激しい動きをしたって切れることはないんですけど、時間までフロンティアは切れるんだよね。だから例えば、このバット出しとかも一応ねスタミナ消費する行動なんですけど、モンスターがめちゃくちゃ動き回る相手とかね、それに向かってこうやってずっとバットダッシュしてるとすぐスタミナがなんだろう、スタミナマックス状態、そう強制薬の効果が切れます。このガードストックがやっぱねガードある武器にとって本当にありがたくて、ガンランスとかないんだよねこれ、ガードストックが。だからガンランスはまあ、同じようにね競争を使ってこうやって反射ガンランスやってもいいんだけど、まあもちろんガードをたくさん使ってスタミナある行動だから、だからすぐね競争効果切れちゃうね。ランスだったらでもその分、こうやってガードいっぱいしたらもうすぐガードストック使って武器をしまわなくても回復もできて競争もできるっていう、もう本当にね魅力しかないこのランスは。使ってて楽しいんだよね。
フロンティアのランス、なんだかんだ言ってこの反射とか、ガード性能積んだ防具をゲットしてからはなんだかんだ一番ねランス使ってるかなと。 俺はね楽だし強いしね使ってて楽しいんだよね。これも反射いいね。でこの最後の赤色の、3つ目のは確か攻撃力だが回心率が上がるんだよね一定時間。これも強い。ガードしてるだけでさこれ使えるってすごいよね。だから本当にフロンティアのランスは楽しいんだよね。本家だったらランスじゃなくてガンランスを使うんですけど、フロンティアだったらもうランスの方が使ってますね圧倒的に。ちなみにガンランスはねリーチ極小とか武器がないので、全部リーチは一貫して同じなんだよね。これも届く、これも届く、めちゃくちゃなんだよね本当。リーチ極小のランスはもう痒いところに手が届いてる感じ。いいね、まあ、パートナーの攻撃かもしれないけど今俺の反射で V 破壊したのかな。これはガードで隙があったらガードショット使って体力回復&スタミナを、回復と。これも避けて OK。 リーチ極小のねこのランスになれるとね本家とかあとはリッチョウ極小の前のね長い武器だと本当感覚が合わなくなるんだよね。おいよマジで早いよ。ちょっと一回死んじゃったんだけど、でももうちょっと油断しすぎて死んじゃったんだけど、5分死んだからねめっちゃ早い本当に。やっぱどうしても、ガード武器特にランスガンランスとかねガードして回避はねちょっとおざなりになりがちなあの武器とかはこのガードと攻撃の、メリハリがあるといえばまあそれはねメリットに聞こえるんですけど、まあ、逆に言えばガードしてる時間はこっちは攻撃できないので回避と違って回避だとね一回回避してそのままモンスターに向かって、すぐ攻撃できるといったね攻守の切り替えが早いんだけどランスはいい意味でメリハリがあって悪い意味では、ガードしてる時間は攻撃できないんだけどこの反射というスキルをね使えばガードしてる間も攻撃できちゃうという本当にね魅力的なこのシステムなんだよね反射ランスって。で使ってても楽しいし特にねグラビモスのビームとかまあ、ね、本家の人だったら分かると思うんですけどあれとかも反射したらね本当に気持ちいい。ただヒットでダラララってなるから病みつきになる特にああいうブレスを打ってくるような相手は。じゃあ3年目デュラガオを討伐したとどうなのか。そうなんだ。なんかほんと白くなったり黒くなったりって。結構あっさりだね。